ダイエット食です。鶏肉、ホタテ、キャベツです。パセリももちろんついています。よし。いいやろ。鶏肉です。お座り。お座り。できるやろ、その気になれば。それぐらいの基礎学力は身につけておきなさい。よし。
あれが来てるよ。猫が。あ、今食べて。今食べたんちゃうか。出てる。おばちゃんや。雨が降るからずさぶさん歌。きさんじ。はい。次、寿三郎が待ってると思うぞ。なあ、交代。